失礼しました。耳知らなかったみや。ヘッドセットの方でアクションをすると、とんでもない爆風だからつって今までミュートしてたんだけど、ちょっと無理だった。ごめんね。ごめんな、戻ったら。とんでもない君たち。助かる。何が助かるじゃあ。ありがとうございます。ちゃんとしたくしゃみしたの初めてじゃんね、配信で。初めてじゃんね。まず、やらかした。